ながらももう10年過ぎました。なんとなく故障者もなく、ただ残念なことに昨年の去年の湯沢さん、旧姓山口さんが亡くなりまして、ちょっと残念なんですけど、まあその代わりなんですけど、今年から一人新人が入りました。